では今日はメイキングを見ながら、いろいろ思い出しながらお話をしていきたいと思います。いや楽しみです。よろしくお願いします。珍しい役回りをありがとうございます。では VTR どうぞ。佐藤くんの顔が全然違うくないですか。あ、全然違いますね。全然違う。今とですか。今とです。可愛 い, いあのそう柔らかい顔してる。可愛げなくなっちゃいました。なんかすごいシーンを撮ってるぞとなってんだけど、うん、なんで佐藤健がキャベツって言ってる。なんかキャベツって言ってるぞと。ずっとキャベツって言いながら走ってるから何なんだと。この内容は何だろうみたいになってて。野良猫。野良猫ですね。最初に見た時びっくりしなかった。いやもう目の前にあるものが大きすぎてちょっと言葉にならないですよね。これ多分この僕たち初めて見てますよね、はい、多分今こここんな感じ。キョトン。うわすげーとかじゃなかったですね。覚えてる結構。うわすごいな。でもそうそう本当にこれで集中してくれたし、まあ、まあこれぐらい距離取って撮ってる時もあったので、うん、すごくいい絵になったし。場所移動して同じ芝居したってことか、うん、そうですそうです。それはすごいね。そんなことやらせます。このシーンでやらせるんですよ。大事だからここは。またこれ後ろなんか鳥みたいな。そうすごい綺麗なんで、ね、世界から猫が消えたなら、この世界はどう変わるのだろうか。あなたは信じないかもしれないけど、これは僕に起きた本当の出来事です。もうすぐ僕は死にます。大切なものを一つ消すことで、一日命がもらえるとしたら。誰？何かお探しですか？消えていく愛する人との思い出、そして、この世界から猫を消しましょう。ただ生きてないで死んでない。あなたが生まれた時ね、ありがとうって言ったのよ。あなたに会えてよかった。余命わずかな僕に起きた優しい愛の物語。世界から猫が消えたなら生きてやる。